アニメポケットモンスター第1話、ピカチュウがサトシのパートナーになる前のピチュー時代に密着取材しました。その様子をご覧ください。ピチューサトシとピカチュウの物語が始まり、ピカチュウにもこんな思い出があったのですね。サトシとずっと仲良くいてほしいものです。以上、ニュースでした。またいつかお会いしましょう。